病気に関して言うと角が生える。角が生えた汚らわしいあいつらを早く隔離してしまえ。角のない人たちは病気にかかっている人たち。あの人たちが病気をまき散らしているのです。だから壁の向こうには行ってはいけないのよ。
聞かなきゃよかった、知らなきゃよかった。あの日の言葉、あなたが浮かべた笑顔、流れるように過ぎ去ったあの時が嘘のよう。本当の友達になれたと思ってた、あの時間もあの言葉も全部嘘だったの。あなたを信じ心を開いたの、それなのにどうしてなの、信じたことが愚かだ。だって盛り上がってたのは私だけだった。コロは気にすることないよ。だってソルフちゃん信じてしまった、こんなはずじゃなかった、友達になってくれるって言ったじゃない。優しさなんて欲しくない、私に優しくしてそれで満足。そんなの友達だなんて言わない、あなたは何も分かっていない、差別は分かなんかいない。目を背けて知らないことにして気が付かなかっただなんて、そんなのひどい。私たちは何もしていない、何もしていないのに。向こうの国のことなど忘れてしまえ。信じたことがいけないの。違う、私がリリューになんか生まれてこなければよかった。この角も色も全部いらない、そうしたらソルフも分かってくれるはず。そうよね、貶められると分かっているわ、角も色もないあの人たちに過ぎることのない天候の風は私を包みまとわりつくの、あざける視線に罵る言葉、蔑む態度知り下げるもの、終わりは来ないわこの毎日に、歴史はいつも繰り返すの、不条理なのが人の世の定め、涙にじませ耐えるしかない、叫びは壁を越えることはない、あがることさえも諦めるの。リリューが好き、この角も色も好き、それに村のみんなも、全部間違いだった。本当の友達なんて私にできるわけがなかった。